はい、皆さん、毎度毎度。はい、女性美容師さんはね、勉強熱心だよね。はい、ジプリル先生ね、お疲れ様ね。はい、インスタ見ているとね、一番ハイライトカラーの経験がありますとか、年間で、一番ショートボブ切ってますみたいな、一番美容師さんがたくさんいて、これ面白いよね。まさにね、ダニングクルーガー効果ね。それ本当にさ、全国で一番って書いてんの？それ。恥ずかしげもなく。でもね、宣伝とか広告ってそこまで書かなきゃダメだっつうんだよね。全国で一番ってね、言い切らなきゃダメだっつうんだよね。中途半端なこと言ってもね。それね、広告上ね、事実の確認もなし、優良誤認情報、優位誤認情報なんのかな？経済通産省からの、是正勧告になるはずなんだけどね。まあ、野放しだよね。美容業のそこらの、本当にダニングクルーガー効果のおっさんが言ってるようなことはね。まあ、女性はさ、閉じこもってるとさ、幸せホルモンが出なくなっちゃう、セロトニンが出なくなるのかな。女性美容師さんは勉強会が好きっていうか、どっか行くのが好きっていうの？だから行き先が結局勉強会になったり、スマホだったら閉じこもっててもしょうがないから、美容業を見て研究してるっていうの？これはね、男性と全然違うんだよね。男の人なんかほとんど講習会行かないし、勉強会も行かないしね。自分一人でぼーっとやって、なんかこう、頭の中で考えてりゃ、別に何でもないんだけど、女の人はね、それやってるとね、どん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 不安になっちゃうんだろうね。だから男に言わせると、面白くもなんともね、勉強会行ったりね、なんか行ったりして、なんか行くのが楽しいんだろうね。行って何かを得るというか、得られないのが得られたとかね。で、男がさ、勉強会行かない理由ってさ、人の自慢話聞いても腹の足しにならないんだよね。だから行かないの。失敗した例あげてくれた方がよっぽど参考になるっつうの？女性の場合はまたちょっと違うんじゃないかな。これ自分は男性だからよくわからないけど、女性はやっぱり閉じこもってると不安になってくるから、スマホでいろいろ調べたり、外に行って勉強したり、ね、講習会行ったりすんじゃねえかなと思うんだけど。だからね、パーマ液の使い方ってさ、誰も教えねえし、講習会もないし、YouTube でもやってねえしさ、実際自分なんか今、プレミアの、治療支出とか指数どう使おうかなって考えてるけど、そんなの調べたって、誰もやってないからね。で、やっても伝わらねえし、うまくいった例なんか聞いたからって参考になんねえしね、意外とね、情報ないんだよね。自分で失敗して考えるしかねえんだな、男はな。ちょっと女性と違うんだよね。はい、お疲れ様でした。どれぐらい持って帰ろうか。どうしようか。でも結構、思ったより1、2、3、4、5、6、7、8、9。みんな食べちゃったんだよね。だからちょっとでいいよ。何個かね、おじさん。何個？どんくらい持って帰っていいの？うん、意外と少ないよ。意外と少ないって言うけどいいよね。何個？ 3 個。この割れてるの？うんって、割れちゃった？はい。いや、切ってもう中一身見個？た。じゃあもう一個でいいぐらい。で、もう一個か。もう一個いいの？あきらくんが。あアきキらラくくんが何個かん。分かんないから、はい。どうもありがとうございました。1個で足りる？足りる。足りる。大丈夫。